おはようって、おはようございますなんだかんだ早起き。なんでみんな来るの？何も言ってないのに怖い。なんで？通知かな。なんでわかるの？すごい。なんでわかるんですか？私何も言ってないのに、何も言ってないのに通知だよ。だって、うわ、なるほどね、ちゃんと通知取ってるんだ。すごい、ありがとうございます。みんな昼夜逆転生活だから余裕でよ。だって、マジ？本当？今日ホワイトデーだ。今日はホワイトデー。呼ばれて飛び出てジャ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 ーンだってテンション大丈夫そう？何か起きるのかな？テンション大丈夫そう？みんな夜のまだ夜のテンション大丈夫？バレンタインキスだって、シャラララ素直にキス、シャラララ明日は特別スペシャルデーって、もう今日やねん、ごめんけど、朝から興奮しているって。そうなの？おはよう、おはよう。あ、みくちゃん話は、あ、そっか、入国制限で海外の方は来れないのか。シングル、残念、来れるようになった時で待っております。朝配信するって言ってないね。そう、ダラダラ配信なの、これはもう本当にダラダラ配信。ただ単に暇な人だけ来てくださいっていうダラダラ配信だから、ダラダラ配信で特に見ても意味がないから告知はしなかった。呪術廻戦とさ、あとなんだっけ、ワールドトリガーだ、見ました。おもろかったな。別に暇じゃねえしてサラマンダーさん、マジ見ても意味ないなら見るのやめようかな、かっこ嘘です、ごめんなさい、謝ります、許してください。だって昼夜逆転しとるけん、ごめんけどね。もちもちさん、センターおめでとうって、ありがとうね、嬉しい。さすがだね、6位の丸々さん。まあ3体、まあ3体は起きるの早いね、やっぱり。まあ3だけに、あれ、ヤクルト飲まなくて大丈夫？
よいしょ。今どんな体勢ですか？うん、今はこんな体勢です。ほっぺが最高。眼球すっぴんですか？スタヨー寝起きだよ。大好きなのはひまわりの種。もぐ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 。ジラピキに埋もれる餅。ミクリの眼球かわいい。ありがとう。ハム太郎、おはよう、おはよう。ミクがクラフトホリックに見えてきた。クラフトホリックはマックスに噛まれて危ないので、もうね、あの、段ボールが積み重なってる上に置いています。ポチになりました。ありがとうございます。ほっぺにひまわりの種入って、そう。入ってるんだ。寝起きでその可愛さレベル高いですね。イエーイ。オールオールマンジマンジオール。あ、爪ね、ちゃんとね、切ったんだ、切ったんだ、爪切った、いい感じ。可愛さの秘訣はたくさんの方に愛をいただいてるからです。最近特に美術強くないだ。タッキーくんだよ、ありがとう。好き。寝起き顔も可愛い。寝起きじゃないから。可愛いだって、ありがとう。お肌ツヤツヤだから、そう、いい感じ。新幹線か、あ、ガタンゴトン新幹線です。新幹線から配信しております。二度寝する？二度寝、うん、これ終わったらもうすぐ握手会場に向かうよ。でもまだちょっと早いから、まだ待っとく。うん、おはよう。もうお洗濯と朝ごはんも済ませました。おじいちゃん疑惑。すっごーい、すごい。朝朝食のレモンパイ&コーヒーを持ってきたのでいただこうと思います。うわ、いいな、宮本さん。おだ、あ、 ODA かな、それ。いいな、いいな、いいな、かわいいだって、ありがとう。 HKT のこともチキンになってください。リクの笑顔癒せます。ありがとうございます。あー、ミクのお肌目指したい。お肌、一緒にじゃあ、化粧水と乳液塗って塗りましょう。あれ、選抜僕選ばれてないですよね。あれチーム七色の松山さん、あれあれ、あれ選抜、あれセンター、センター行くぜ。ラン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 、知ってますかこれ。
カラスからツバメになったね。そう、ちょっと可愛くなったよね、ちょっとだけね。ちょっとなんか鋭くなった、キュって感じで。おはよう、おはよう。お肌ツルンツルンだって。そうだよ、肌ツルンツルンだよ。朝からお疲れさ、お疲れ様です。やっぽーい、やっぽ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 い。大好きなのひまわりの種、めっちゃ言うやん。ロマンティック病みたいな神曲欲しいね。ロマンティック病のね、最初のイメージはね、なんかフェスで踊るみたいなイメージだったんですよ。フェスで盛り上がる曲ってなったら、ロマンティック病のあのふわりふわりが来たんだ。もう家出ないといけないのか、だって。まだ、あと何時間もあるよん。でも、ミクちゃんは朝から夜まで、握手会なんだ。大変やねって。でも握手会大好きだから嬉しい。でも握手はできない。お話し会、なんか、LINE ライブのさ、電話みたいな感じだよね。うん、どっちなんだ。ショールームは加工できるんですか？ショールームはできないです。でも美白モードって言ってお肌トゥルーンってしてくれるよ。あの色を明るくできたり暗くできたりする。例えば明るさを暗くしたり明るくできたりするの。でもこれを調節するんだ。するの、それだけできるよん。だから暗いところで配信したら明るくできるし、明るすぎるところで配信したら暗くもできるっていう便利な機能があるんだ。いいよね。みくりん、おはよう。おはよう、キャプテンさん。すっぴん、すっぴんです。恥ずかしい、恥ずかしい。今日バッチバババチボコに今日さメイクしてたからさ、今日昨日昨日メイクしてたからさ、なんかさすっぴんだっていうのがさちょっとさ恥ずかしいよね。ピンだっていうのが恥ずかしい。ちょっとあ、目にハートが刺さった面白い。マックスかっこいい。マックス今ねミクのねお膝でね寝とる。起きると多分怖い。朝ごはん中です。何食べてるんですか？ちょっとねコンビニのおにぎり食べたくなってきました。仲間が泣いた。コンディションいいな。本当？行く。ちょっと近くまで来ちゃったかも。まだ眠い。お、寝なっちゃい、寝なっちゃい、眠い人たちは。セブンの揚げぽよチョコクリーム美味しいよ、朝ごはんに。マジ？最高じゃんね。朝から配信眠くないんだ。眠くないのよ、寝れなくて。ミクおはよう。あ、ひろゆきさんおはよう。ひろねこひろゆき世界でミクだけ楽しい、幸せ。もう起きてるけど、この時間はもうこのまま見てる。お話し会はオンライン握手会でね。うん、寝ちゃダメだよ、オンライン握手会。
わいは朝飯はコーヒーに蜂蜜を腕に塗って舐めます。だって。気持ち悪ぅ キモ 泣いてるの眠いの。泣いてもないし眠くもない。移動中なの？え、移動中に見えるかな？最初のイメージの曲、なるほどって、そうだよ。てか意外と、このね、時間帯に配信しても見てくれる方がいるものですね。初めて自分でメイクしたのって何歳？自分でメイクしたのは、小学生の頃に一回ママがお出かけね、してる時に、ママの、メイク道具でメイクしたくて、ずっとそれが憧れだったの、メイクすることが。で、お母さんがお出かけしてる時にこそっとママのメイク道具を借りて、メイクをしたのが、初めてだった。何歳？でも多分小学校の低学年とかだと思う。かな。なんか、そう。でも、ちゃんと、まあ、真剣にメイクを、真剣にというか、ちゃんとなんか教わってやったのは、小6の時に NHKT に入った時に、教えてもらって、そのメイクさんから、で、やりました。涙袋かわいい。涙袋な、ボグロじゃなくて。マックス起きるーって、マックスね。なんだよ。目腫れて、なんかね、そう、いや、目は腫れてはないんだよね。あ、でも朝はちょっと腫れてるかもしれない。おはよう、だって、おはよう。あ、16回連続配信を見てた。なんか恥ずかしいな。恥ずかしいわ。毎日配信嬉しいね。ね、嬉しい。やった。来てくださりありがとうございます。すごい。レッスンあったんでしょ、メイクの。そう、メイクのレッスンがあったんだ。朝ごはんにマシュマロどうぞ。ありがとう。それ、ミルクにかけて食べるとめちゃくちゃ美味しいね。なんかさ、ココアとかにマシュマロ入れたら、本当に美味しい。マシュマロ何でも使える。あと、私あれ好き。食パンの上にチョコをのせて、マシュマロのせて食べるのめっちゃ好き。もはやベテランアイドルミクリン。いや、ねえ、うちベテランチームになっちって。ベテランらしく頑張ります。でもフレッシュに。朝から元気だな。あ、モリボーイ団長さん見に来てくださってるんですか。ありがとうございます。うん、朝からな。ミクちゃんいつでも。まあまあ元気。眠気覚まして。寝なさい寝なさい。寝なさい寝なさい。フレッシュなベテラン。そうやねん。まだフレッシュやねん。19歳やねん。でもまだ10代やねん。寝ていいですか。寝なさい寝なさい。寝させないで笑う笑う。夏目ののっちゃん、寝なさい寝なさい。聞きたー。近所の公園でラジオ体操が始まった模様だって 参加しないと？やっぱ眠いっす。だってキアリさんかな。キアリさん、キアリさん、キアリさん、寝なさい寝なさい。来年二十歳やんだって。そう、もうあと半年くらいで二十歳。ゆっくりの配信が終わったに移動します。ねえ、見てくれてありがとう。本当に見ても意味のないね、ダラダラな配信だからね。みんな全然寝ちゃって。カラスもカーカーって言ってるし。
今から寝ます。寝る前にみくりんさん見れたのでいい夢見ます。おやすみなさい。おやすみなさい。田中なずなさんもなんか、田中なずなさん、田中なずなさんはなんかみくの声に似てると言っていただけるのね。なずなさん、なんでこんな時間まで起きとったんやろ。お風呂入ってましたって。ハートハート、来てください。ハートあげます。今日もし、今日はオンライン握手会です。みんなのことお待ちしております。ゆるい配信も良きです。ゆるーくゆるーく仲間が迎えに来てよ。あ、カラスな、そう泣いちゃう。朝はねカラスがよく鳴くんです。レッドブル飲みながら見ていますだって。朝からレッドブルやばい。ありがとうございます。選抜発表後の発明見た。なんか寝れなくて寝てないんだよね。今日の夜に多分見る初夢。まあ恥ずかしい、名前呼ばれたら似た似た赤く止まります。かわいい。あ、そうね、失恋ありがとうなくしか使い切れなかったって言ってる。かあかあ悲しいよ。かあかあ失恋ありがとうの握手使い切れなかった方はさ、そうだな、ちょっと悲しいわ。ちょっと使い切れなかったみたいで悲しい。一人でにやけてしまいますだって。にゃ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 。単独戦って意外と初めてでしたっけ。うん、単独戦って初めて。てかなんかセンター自体が早送りカレンダーぶり2回目、うん、でも実質単独ではなくてナッピと一緒にって感じです。でも一応一人でセンターには立つから、それはシングルだと初めて、初めてですねよね多分。ダブルセンターダブル選抜自体が初めてだから、まあ12人の中なんですけど、なんかあれですね、16人選抜のセンターとかは経験したことないです。まだまだっていうのもおかしいけど、なんか意外とありそうだねって言われるけどないです。うん、でもなんか結構いますよセンター。花ちゃん、めるちゃん、なっぴとか結構いますよね。いい方向に進んでますね。ね、リカワとかもあるしね、楽しみですよね本当に。うん、うん、うん、すっぴんすっぴん、おはよう。あ、スタート、うん、たもちさんおはようございます。え、これからだよ、これから、これからも頑張る。本当に寝てなかったんだなってとあるものを見て察したの。ああ、そやねん、寝れへんかったねん。ゲンおはよう、センターおめでとう。ありがとう、嬉しい。まさはるさんありがとうございます。嬉しい、まさはるさん。13年してても毎回いろいろと思わせてくれるアイドルに感謝。イエイイエイイエイ。おはよう、おはよう。眠くないの。あ、もう眠くないんだよね宇田さん。なんか眠いってなるけど寝れないんだよ。
眠いのに寝れない、まあまあ眠くないんだと思う。お風呂入ってくるね。朝風呂気持ちいいよね。まさかの、そう。徹夜でカラオケしてた。やば。声ガラガラじゃない？大丈夫？大丈夫かな？子守歌歌って入んね。子守歌、カラスが歌ってくれました。カラスが子守歌歌ってくれました。子守歌歌おうとしたらカラスに邪魔された。メディアでの楽曲はどうなるのかな、ダブル選抜。え、分からん。多分ソーシャルディスタンスを関係なくしたら24人でやると思うし、ソーシャルディスタンスを関係あるならどっちかが多分歌ってどっちかは出ないとかだと思う。代わり番号とかじゃない、分かんないけど。いや、憶測な。カラスに負けないでってきた。カラスに歌われちゃったもん。お話し会申し込みします。だってマサハルくんありがとう、覚えとこう。代わりに歌ってくれたやん、アルテマさん。そう、代わりに歌ってくれた。交代制だろうねって。この時間カラスがよく鳴くんだよ。うん、憶測なんて言葉をミクが知ってるなんて感動。うん、知ってますよ。うん、ヒロさん、そこまでやってくれる、ヒロさん。おはよう、だってねむねむさん、おはよう。ねむねむさんはねむねむじゃないんですか。おはようございます。あ、運動会で決めるじゃん。運動会やりたいな。運動会さ、めっちゃやりたいです。何時まで配信する、皆さんがお仕事に行く時間くらいまで配信しようかな。オタク男子が運動会で仁義ない戦いをするんやろ、任せろ。ジェーン、チルジェーン、チュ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 、この門を見てわからぬか。あ、これちょっと違うやつやったね。これ違うやつやったわ。この門を見てわからぬか。これ違うやつだったね。仁義なきじゃなかったわ、これ。みくりんさん、森っぽ編団長、おしゃべり会みくりんのところに行きます。へえ、だって今マジ楽しみに行ってとくね。ありがとう。今日日曜だから仕事の人は少なそう。あ、そうじゃん、今日日曜日じゃん。しかもホワイトデーだよ。これ水戸黄門だったわ。みゆく、水戸黄門大好きだったな。人生楽だわっていう歌っとったな。くまりさん、全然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 って言って猫おばあちゃんと一緒に見よったわ。このまま見て分かれるかって言って、で一緒に歌いよったわ。人生楽だくまりさん、人生楽だわ。うん、あ、人生楽、あ、楽もあるさな。人生、あ、そう、マジで全然違った。あ、じ、なになになに、人生楽、あ、りゃ苦もあるさ。あ、なるほど。人生楽、あ、りゃ苦もあるか、なんか、そっか、人生楽だわ、苦もあるさ、かと思ってた。人生楽だわ、苦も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 あるさって。
だと思ったら、なるほど、やっぱそちゃんとしてる歌詞、人生楽ありゃ苦もあるさだったわ。なるほどね、人生楽だな苦もあるさまあでもこれちっちゃい頃にあのおばあちゃんと見てて、ちっちゃい頃に歌ってたから、そのちっちゃい頃のまま、まあ覚えてるよって感じで、ちょっとね、覚えて知ってもらえてたら、うん、いいかなと思いますね。うんうん人生楽だわ逆に三国のち人生楽だわ雲あるさかと思っとった。人生は楽ではないですよね。はい、いいくちゃん朝倉面白いね。あー、なおちゃんおはよう。田中サイコパスミクさん、サイコパスじゃないよ、平和。この前の尾崎豊さんと同じ、それちょっと違う、可愛いもん。人生楽だな雲あるさは可愛いでしょ、可愛いでしょ。うん、楽だけに楽じゃないよって。幼い頃から水戸黄門見てたとか、住み取った、バーバの影響大きい、周りの影響大きいよね。すっぴんでも可愛いね。だってひでちさんありがとう。あ、ひでちさん、あ、やばい、カラスが鳴いちゃうから、いや名前呼ぶのやめようひでちさん、あの、読んじゃった読んじゃった、名前読んじゃった。うん、お疲れ様です、お疲れ様です。楽ありゃ雲あるさんってディスコだ、おはよう。もうカラス、あーん、歌いねえ、ミクの夢見てよ、配信やってる夢見たら本当にやってて草だった。え、マジ、それは運命すぎる、それは運命じゃん、それは運命じゃん、運命じゃん、運命じゃん、運命じゃんっていう歌詞あったよね。うん、かかかか、運命じゃん、運命じゃん、運命、うん、なんかそういう歌詞あったよね。うん、朝からみくちゃん最高だね、お仕事行ってきます。あ、ぶちさんだ、もう仕事行くんですか、早っ。うん、運命のルーレット回して、うわ、なんだっけそれ、運命じゃんカラスだけだっけ、カラスいっぱい、毎日やってるから取り憑かれてみたのかも。ただ本当、確かに毎日やってるから取り憑かれちゃったのかな。人生楽だわ雲あるさ、一撃で言ったのかミクですって言われてキャッチフレーズ考えられちゃった。コナンです、コナン、コナン、何コナンって何、あ、なる、なる、え、あ、うん、あ、運命なんとかルーレット回してみたいなやつ。これ以上体重増やしたくないで取り付かないんだけど、取り付いちゃおうかな。いくちゃんの分体重増えちゃうよ。こんなん明太名探偵コナン、そういえば最近右肩ごま、あ、それごめん、うちだわ、うちがもうあーって言ってますうちです、それはもう。運命出るとましてがコナンの曲だった。え、なんでみんな知ってるの、すごい。ルパンルパン、チュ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 ンチュンチュンチュンしか頭に入らん。真実はいつも一つ。ミクリンセンターおめでとう、今日もかわいい、ありがとう。台湾人マックシェイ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 、コナン好きだからだって。うん、花の花、
14枚目シングルタイトルは人生楽だわ人生楽だわクマハルさんあ、知らない間にアイズマン歌っちゃった。ミクのインスタのおすすめ欄めっちゃアイズマン出てくる。みんなかわいい。ひーちゃん髪切っててね、めっちゃかわいかった。いい曲いっぱい、 MV 大好き。綺麗よねみんな。ミクリンまだ19だからそうよ19よおすすめにお肉しか出てかでも私もね、アイスマンか可愛いなんか女の子か、あの食べ物でも今日はめっちゃアイスマン流れてきたな。男には自分の世界があるって、うわなんかどっかで聞いたことある気がする。おはようミクリンセントおめでとう。 CD 申し込みます。ヒラリンありがとう、待ってるね。ルパンザサードだな、だってみんな書いてる。ルパンや、それもそれもルパンなの、そうなの。あれこういうの歌詞にありそう、男には叶えたいロマンがあるみたいな、そういう歌詞にないですか。ミクなら絶対入れちゃう。男には叶えたいロマンがあるって、うん、なぜなら俺は男だからちょっと変ですね、すいません、うん、YouTube のおすすめはアザラシとアメクラ、アメフクラガエルしか出てこない。かわいい、アザラシミクも好き。うん、うん、ロマン朝から天使発見だって、え嬉しい、うんありがとうございます、嬉しいな。パカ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 、おはようって、おはよう、わ怖い、お化けいるよ、ヨシキックスさん、怖い、払わなきゃ払わなきゃ払わなきゃ、アザラシとトドは区別がつかおもろい、無理、かわいい、どっちもかわいいよね。YouTube のおすすめ中山きんに君出てくるおもろい、無理、ハイテンション、そうテンションマックス、グージョブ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 で待って、ジョブ、体が茹でてくるだろう、ミサイルが飛んで世界が終わっても最後の一瞬もハッピー。アザラシとオトセイとアシカだったらと、うわ迷う、どれがいいかな、うーん全部似てるくない、でもねなんかねアシカはすごい頭がいいって聞くからアシカかな、頭がいいのはいいよねやっぱり。オトセイもペチペチしてて可愛い、おみゆちゃん犬飼ったの、わお全然会ってないな、元気かな、んカラス、ペチペチという表現が、ペチペチしてない、ペチペチしてるの、は、アシカよりもちもちさんの方が頭いいから角張り合うの、いやこっちに言わせろ、うん、え、アザラシってめっちゃ鼻息臭いんよ、だってマジ、やだ無理
カラスなぜ泣くの過去俺の勝手だ面白くてめっちゃもちもち読んじゃう。カカカカカおはよう。おはよう。カラス朝飯だなって。朝飯かな、ね、カラス何食べるんだろう。朝飯朝飯。またね。あ、じゃあね。え、水族館でアザラシのことそういう目でしか見れなくなったのってなんかアシカショーとかありますよね。めっちゃ見に行ったことあるんですけど、めっちゃ頭良かった。ごめんけど、うちより頭いいわ本当にイルカも頭いいし、夏だとセミとギャー。なんか最近さ、うちのマックスめっちゃ臭いねん。なんでかな、めっちゃ臭いんだよねマックス最近本当に汗の匂いがする。うん、マックス最近臭い。お風呂に入れなきゃいけない、そろそろ。今日行くなら動物園と水族館どっち？ミクね、本当にね最低なんだけどさ、水族館行くといつもね美味しそうって言っちゃうの。海鮮、水族館行ったらねなぜか海鮮が食べたくなっちゃってね、エレタンと水族館この間前行った時に、水族館行き終わった後にねえねえ海鮮食べに行かないって言ったらめっちゃドン引きされちゃった。うーん、今は海鮮じゃない、水族館行ったら多分そうなっちゃうから動物園かな。でも今ゆっくりしたいからな、どうしようかな今日はね。じゃあ水族館に行く、やっぱり水族館行くかな。水族館かな、なんか綺麗だもん。綺麗だよね。うちクラゲとかめっちゃ好き。あとペンギンかわいい。雨降ってるから水族館行ったく。いいよね水族館。ペンギンは食べない。ペンギンは食べないよ。何の魚が好きなの？マグロ？私は何が好きかな。アナゴ？うなぎ、カワハギ、マグロとかです。ノドグロだ。あとなんかね、その調理の仕方によるわ。調理の仕方によりますわ。カワハギは肝？何醤油で？なんかね、あのね、宮古寿司っていう熊本でめっちゃ大好きなお寿司屋さんがあるんだけど、そこでお寿司屋さんなんだけど、そこでノドグロとカワハギをね頼むんだ。それがめっちゃ美味しいんだ。寿司
醤油、醤油、醤油です。手で持ってるからこうなっちゃう。目に毛が入った気がする。おはようございます。早いですね。だって、あ、おはようございます。そうです、早いです。そう、目にね、なんかね、入った気がするんだ。入ってないかな。あ、STU 見てたら船酔いしちゃった。だって、あー、ゆっくり休みなさい。ゆっくり休みなさい。なんでみんな来てくれるの？本当に嬉しい。気が取れない。別に好きだからしないんだからね。かわいい。好きだろ。おい、好きだろ。正直に言え。あ、なんか待って、タワー2つ来ちゃう。トロトロサーモン？え、2つも。なんで？ありがとうございます。どうしたんだ？寝ぼけているのか？ありがとうございます。あ、劇場版 CD 予約しました。だって、マジか。ありがとう、めっちゃ嬉しい。会えるんだ。じゃあ楽しみだ。やったー。京都、京都。トロトロサーモンさん、朝からありがとうございます。ミカリンは寝ぼけてる。だって、 OK さんが寝ぼけてんじゃないの？そういう、ミカリンって誰よ。ミカリンって誰？言ってみ。 京都です。だって、嬉しい、ありがとう。本当にめっちゃ楽しみやねんけど、やねんけど、めっちゃ楽しみだよ。やったーん、ありがとうございます。待ってますね。イエーイ。2つもありがとう。なんで、2つも大丈夫と？ありがとうございます。本当に。え、2つも大丈夫なの？ありがとう。大丈夫かな？ 2 つもね、投げてくださって。びっくりした。本当に。急に2つも投げてくださるからびっくりしました。そう、なんか朝だから結構なんかだらだら配信しちゃうからさ、告知しないでやってきたのに、みんな意外と見て監視しやがって。 監視しやがって。みんな監視してるだろ今。みくちゃんは知ってるんだぞ。みんながこうやって、みくは告知もしないで始めたのに、監視してるの知ってるんだぞ。監視って。 北海道には来ないの？って。北海道めっちゃ行きたいけど遠いもんな。
お尻にいるからね。わ、うまいね。確かに私もいつも感じしちゃうからかな。かねやさん初見だ。おはよう。おはよう。かねやさんおはよう。プロフィール見たけど何も書いてなかったっけ。みくりん推しって書いとって最近ミクが気になる。どうしたの。いきなり。オッケーだ。ミクちゃんが配信してて超ハッピー。おはようございます。あー来たー。ケンさんちゃんと来るね。ミクリン推しの人たち。おはよう。おはよう。おはよう。え、さあ、え、トロトロサーモンさんはさ、なんで、なんで2つも投げてくれたの？びっくりしたんだけど、その朝のダラダラ配信なのに。びっくり、びっくり仰天ニュース。チェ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 。もともとの予定でした。って予定なんかい。もともとの予定なんかい。あ、これかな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 。あ、違う、これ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 違うかな、違うかな、これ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 違うかな、違うかな。情熱さえ聞きたい。チュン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 。おはようございます。キラリン HKT48 田中美久。はい、今日はホワイトデーということでオンライン握手会があります。で今日はショールーム配信を朝からだらっとさせていただいています。はいはい。私にとってファンの方はそうですね、かけがえのない存在って感じですね。まあファンの方がいなければアイドルとしての活動もできないし、今私はここにいないと思うので、私にとっては神様みたいな存在です。チュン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 。ね、雪うさぎさんのさ、それめっちゃ美味しそうなんだけど、マジで可愛い。このアバター欲しい。うちもめっちゃ可愛いわ、これ。うん。ほじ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 。うん。おお、ちゃんと崇めるんだぞ、神様だ。うわおお。京都のお話し会取ろうかな、だって。来てください。乾杯、乾杯。あつしさん、ポチポチしてください。覚えとくぞ。カラスが怖いだって。レッドブル飲みすぎて翼が生えました。え、うまうまうま。ちょっとうまいですね。座布団500枚。カーカー泣いとるの。プロフ見られたら怖いって格言見ようと思ったら雪崎さんの開いちゃったじゃんか。田中美久さんに全方向守るように言われたが守らなきゃね。あー、かっこいい。レッドブル飲みすぎて翼が生えてさ、なんかさ、おしゃれになってるけど。あ、チェリーさんだ。ヤッホー、チェリーさん。チェリーチェリーボーイ、チェリーチェリーガール、チェリーさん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 、チェリーボーイだ、チェリーボーイ。久しぶりのチェリーボーイ。チェリーチェリービーンズ、チェリービーンズ、チェリービーンズ、うん、ちょっと草生やさないでよ、草生やさないでよ。ひゃーだってミークリンってやつだよ。なんでどうして
うださん。うださん、プロフィール何も書いてなかった。今日は何するの？今日はない。今日は何するの？今日はオンライン握手会するの？それではやっていきましょさくらんぼーい、さくらんぼーい。誰が何 AKB の診断に負けました。ああ、チェリチェリボーイ、チェリチェリカール、あなたが走る。ふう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 。チェリーボーイ。チェリチェリカール、チェリチェリボーイ。もう頭から離れなくなるじゃん。そっかそっか、楽しんでね。あいよ。まいちゃん、みくもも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 も
さんありがとうございます。名前言えちゃった。うん、さくらんぼが入ってきそうだね。だってさくらんぼを結べるか。朝から配信やって、オンライン握手会の体力は大丈夫？なめんなよって感じですね。大丈夫、きっと大丈夫。叶えたい目標がある。カラスすげえ鳴いてるなって思ったら、うちの近くでもすごい鳴いてたって。クラゲちゃんな、カラスめっちゃ鳴くよね。おはようだって。おはよう。うんうん、来る、来てくる。ミク、おはよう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 。ミクちゃん見習ってこのまま起きてようだって。起きてるの？てるの？最後の部しか撮ってないけど来てるぜ。だってやばい、それはやばい。寝な寝な、ちゃんと寝なさい、ちゃんと寝なさい。うん、まつげ取れたか。うん、なんかね、もうなんか毛が入った気がしたんだけど、多分どんかどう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 かなってる。うん、まつげは取れたくないですね。まつげ美容液今日もちゃんと塗ったんで、今日はちゃんと塗ったんで。おはよう、おはよう、おはよう、おはよう。シングルセンター来た、またね。だって早くね。前髪だよ、前髪かな。でもなんか白いのが見えたんだよね。何だったんだろう。うん、だったんだろうな。うん、朝から布団の中でミクリン見れて幸せやった。私もお布団の中、お布団で配信してるよ。頑張ってください。だってありがとう、みくちゃん頑張ります。新車買ったんですか？よかったですね、たっちゃんさん。お腹が鳴っとるんだよね、消化しとるわ。インドネシアからおはようございます。うじさんおはようございます。おはようございまーす。ミクリン、目覚めの、ミクリン、目覚めの起き過ごして。やべえ、朝飯食うか。だって。何食べるの？トースト？おはよう、だって、おはよう。早くない？みんな。なんか、大丈夫？ちゃんと寝た？おはよう。今日もかわいい。だって、ありがとう。おはようございます。あ、おはようございます。お腹と会話してみたい。会話できないみたいです。おはよう、おはよう。今日花摘みの企画やりますか？いりませんいりません。監視しておきます。ミクリンって免許持ってません。
食パン焼けたぞだって食べたい。ねえねえ、食パンの上に納豆をのせて食べたい。食パンの上に納豆をのせて食べたいな。俺絶対美味しいと思うんだけど、納豆食パン。うん。顎まで下伸びる昨日の飲み会で話題になって、あ、ゆうまくん、なんかさ、うちめっちゃベロ長い。でもね、恥ずかしい。ていうかなんか普通にさ、なんかさ、あれ、インスタのさ、ストーリーのさ、フィルターつけたままね、なんかベロ伸ばしたらめっちゃ伸びるよ、なんか。顔がちっちゃく加工されるからさ、それでなんかベロ伸ばしたらね、めっちゃね、なんかね、うわーって長く、なんか長くなるよ。うん。あ、そうね、ね、納豆にチーズものして最高。HKT はの中で免許持ってる人何人くらいいるのですか？HKT はね、運転しちゃダメな、でか、アイドル自体多分運転ダメだと思うけど、なんか多分グループだから、もしも事故った時グループに迷惑かけちゃうからね、確かダメですよね。確かね、確かダメだった気がする。から、撮るなら、まあアイドルやめてからかな。ミクリンのこと好きになりましただって、私もチキ、ありがとう、たっちゃん。大チキ、チキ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 。忘れないでね。じゃん、じゃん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 。ミクに顎でツンツンされてる。外が明るくなってきたよ。HKT は多分免許あれ許可がいると思う。いつかは取りたいな。いてだって。うん。でもユキリンさんとか持ってるよね。あれサステナブルとかで運転してた。素敵。免許は取っていいんだと思いますよ。でもミクは免許取っても運転する機会がないから、なんか多分意味ない。そう、取るのにも時間かかる。あー、でもなんか寮とかだったら全然そこまで。太陽が坂道をゆっくりと登る頃、僕たちは三輪車なら乗れるで、だってウケる。おきにニクリンセントメ、ああ、ジェーパーク、ありがとう。せきコロナじゃないよね。喉に詰まった。寝てるからさ、唾が喉に詰まった。今のさ、ご時世、咳もさ、普通にできんけんさ、嫌よね。いや、住みにくい世の中だよ。ね、普通にね、なんか飲み物をさ、飲んでたらさ、よく最近喉に詰まっちゃうの。咳がさ、出そうになるんだけどさ、このご時世咳したらさ、ちょっと変な目で見られちゃうからさ、なんかやりにくい。咳まで乾いた、どういうこと？それはちょっと、それはどういうことですか？そう、気管に入っちゃうの、よく鮭おかか鮭おかかおかか鮭明太子犬巻先輩鮭おかか動くな鮭おかか明太子動くな、はい、もう動くな動くな。
くな動くな。だって僕最強だから。うん。おじさんは普通にタンからんで席出て困る。だって別府の優さん、あー、置いた置いた、大丈夫かな、置いた置いた置いた、大丈夫かな、大丈夫かな、置いた。雷の呼吸だって一の方。パチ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 、なるさーん、何の心配。おいた、塩バターフランスパン食べる。あ、絶対美味しい。私塩パン大好き。塩パンねえ、あおいたに聞こえるって。おいたーん、おいたーん、おいたーん、確かにミクも思った。おいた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 、大丈夫かな。確かに青いたんに聞こえるね。ちょっとさっきから思っとった。うん。うん。頼むかな。ミクリンパイ東京でも食べたい。水野さん、東京でもなんかやりたいな。もうこっち住んだら。ちんちゃい雪じゃん。おかか。いつさっきめっちゃ言っちゃう。だからユッケじゃん。朝から元気、朝から元気だからユッケじゃん。ちんちゃいユッケじゃん。おかか。ミクリンハン、ミクリンハイミクリンパイは通販で買えます。通販で買えますよ。東京でも食べたいとか言ってる方はぜひ通販でよろしくお願いします。でもさ、送料めちゃくちゃ高いね。ごめんな。ほら、カラスも謝っとる。ごめんなって言って。マックス、マックス。今マックスミクの下で寝てるんです。パンボ博多に集合させようとしないでさせないで、だって。来てよ、博多来な。マックス、マックス、朝だよ。マックス、マックス、マックス。下におるのにね、今マックス多分爆睡してるわ、こいつ。マックス、マックス、マックスめ、マックス爆睡しとる。マックス、まだマックスはマックス中。ミクリンファン困惑。ファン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 。鼻の穴。よっほー、みんな起きてるかな。僕は鼻の穴だよ。僕から一言言いたいことがある。そうだね。何をかな。めいめいは口。めいめい口。ふんがふんが。どうしようかな。迷うな。お、そこの君。やばい、 HKZ のセントですって言われてるアイドルですって言われてるはーい、はーい、アイドルでーす。かんはーい、ちょっとニット
でもこれちょっと良くない？おはよう。面白い。めっちゃいいビジュアルしてるんです。だってこのなんか鼻と鼻の穴と口めっちゃいいビジュアルしてませんか？うん、お母さんがマックスって呼んだけどマックスは爆睡中です。眉毛くんも好きだって。おはようじゃないか。眉毛だよ、キラーン。眉毛はいつも恥ずかしがり屋だからこうやって隠れてるけど、眉毛だよ、キラーン。眉毛でーす。どう？あ、眉毛綺麗だって。よかったね、眉毛褒められたよ。ありがとう。ありがとう。眉毛が綺麗で褒められたね。やったね。眉毛さんが褒められました。お耳はちょっと恥ずかしがり屋なんでいつも隠れてます。お耳です。こんにちは。お耳ちゃんでーす。眉毛ふさふさで羨ましい。そう、ふさふさ。授業中いつもこうやって抜いてた、こうやって抜いてた。最近眉毛が伸びるの早くて困りますって。あー、切っちゃえ切っちゃえ、取っちゃう取っちゃう。うん、お母さんは娘が眉毛で遊んでる人でマックスが爆睡してることを知らない。それなぁ、マジでミクのね足と足の間でねめっちゃ爆睡しとるね。あ、起きたかも。あ、起きた。マックス、マックス、くそ。マックス、マックス、起きた。起きるかな、マックス。あ、もうダメだ、もう寝とるし。めちゃくちゃ爆睡してるマックス。ニクリンってほくろないの？ほくろね、ほくろね、手のね、こうなんか中で取れてるみたいな、ちょっとここ間にねあったんだけど、ほくろは多いですよ。腕とかによくある、腕とかによくある。ほくろはないな。でもほくろ確かにないね。ほくろ顔にはないんだよね。ここにたまにね、本当にたまになんかあのあれします、あのアイラインで描くほくろ、うん、よくゾウさん作ってた。ほくろとほくろあったらプシッてやって、うん。マックスは猫です。マックスは犬です。もう犬なんやけど、ん？ん？おならくさい。もうおならくさい。うん、もうやだー。やってんなーって。マックス？ねえねえ、起きないの？もう朝だよー！マックス？マックス？うん、なんで起きないんだろうな。うん、もう、マックスは本当にね、親父じゃんだって。言われてんぞ、マックス、親父じゃんって。
そう、マックスマジで女らくさいんだよね。うん、本当に女らくさい。マックス本当に女らくさい。マックス本当に女らくさい。ふん。マックスおじさん、マックスおじさんです。日曜日なんだから寝かしてあげてよ。そうだね、寝かしてあげよう。マックシュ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 。リンゴ食べて報告犬か。そうだよ。マックス見せて、マックス寝てる。リンゴジュースよりトマトジュースが美味しいの分かる。え、リンゴジュースの方が美味しい。ミクの肌って綺麗よな。本当ありがとう。やった。眉毛薄く、眉毛ちょっと整えた。近いな、だって。うん。こんなに近くでミクの顔見れるの多分ショールームだけ。こんなに多分ミクの顔を近くで見れる人は多分ショールームを見てる人だけですよ。ねえ、すごくない？ショールームを見てる人だけ。すごーい。チュキチュキビーム。寝落ちしてた、眠いだって。寝なさい寝なさい。眠い人はもういっぱい寝なさい。日曜日なんだから爆睡しなさい。うん、腹パンされた時は近かったです、うん、今度ケツ出せ、蹴ってあげる。うん、何を言ってんだか。おはよう、おはよう、おはよう。ミクリンの可愛さに癒されてます。え、ありがとうございます。あと握手会でミクリンに会いに来た人だけ近くでお顔を見れますね。そうだよ、スイッチさん、うまいって。トカゲのおじさん可愛い名前、うまい。ミクの耳小さい。ミクの耳多分ちっちゃいかな、ちっちゃいかな、わからないです。マジで蹴ってくれるんですか。でも別府のゆうさんは置いたんでしょ。置いたんだから蹴れないよ。腰折っちゃうよ。お宝映像だよーん。ドラッドアップ配信だって。ヒーローズさん。ドラップ配信。蹴られたい人多くて怖い。なんで？やだよ。怖い。おはよう、おはよう。劇場版申し込みますっただって。マースさん。本当かな？来てね。会いに来てね。コメ欄笑ってて、それな。うん。朝からタワーすごいって。そう、なんかね、トロトロサーモンさんがね2本投げてくれたの、すごいよね。
メルちゃんなら蹴りそうだ。メルちゃんだってあれとなんかさ、ミクたちが選べるさ、なんかさ企画のやつでさ、自分でさケツバットやってたもん。パコーンって隣の連から聞こえてきたよマジでパコーンって隣の連、うわーって言ってたパコーンって聞こえてきたから怖かったなうん、個性爆発しちゃった。パコーンって聞こえただよ。そういうのやってたよ。なんかね、大和田さんか誰かはね、ずっと寝てるところ、寝ててね、それを写真撮ってもらうっていうのやってたっていう。めいちゃんは本当に痛いね。うん、タンタンタコンタンタタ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 タンタン。今日ホワイトデーか。あ、そうそう、今日ホワイトデーだ。ホワイトデーには何か起きるのかな。ホワイトデーにはね、見て、頬がねピンク、ほら見て頬がピンク。なんかさ、なんかさ、頬がピンク、ほら頬がピンク見える、わかる、頬がピンク色、見てね、見て。みーもあったかいからさ、お布団入ってて、ほらピンク色、ほら見て、おほっぺたがピンク色、ほらピンク見て、ほんとここピンク色、ほっぺたはピンク色、ほら桜色。今あったかいから、あったかいからね、ほっぺたがピンク色になって、見える？見えた？ほら、ほらすごくない？すごいでしょ、すごいでしょ。天然チークだよ。天然チーク。ほら、ピンク。天然チーク。天然チーク、アンパンマンみたい。ピンクピンク、アンパンマンみたいでしょ、でしょでしょ。ピンクレディ UFO、 あ、 UFO の焼きそば食べたい、顔食べたい。だってあ、ミクはじゃあプロテイン飲みたい。朝だよ。あ、窓閉めなきゃ。朝の夜風が気持ちよくってずっと窓開けてたんだ。タンタンタンタタンタタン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 タタンタタン、学校じゃちょっと噂の私、恋愛の数はなんとか。花粉は大丈夫、花粉ない、多分。朝はパン、それともご飯、
え、マジ日によるけどどっちも好きになった。ま、前は断然パンだったんですが、今はご飯も好きです。うん、どっちも好きかも。美味しい方、その時の気分。あとお茶漬けとか好き。ご飯、白米は苦手で、なんかそういうご飯、炊き込みご飯とかお茶漬けとか猫まんまとか卵ご飯、卵かけご飯とかが好きだったんですけど、今は普通に白米も好き。朝はマック。でも朝マックのさ、ポテトないの悔しいよね。まあハッシュドポテトも美味しいんですけど。うん、今うちにあるお米は熊本のです。うえー、森の熊さんかな。バランス取れていいね。でしょでしょ。窓開けてないけど寒すぎだって。うちはマックスがあったかいんで。あとさ、床暖房とかめっちゃいいですよね。うん、佐々木さん、佐々木さん、おはようございます。みくりノーパラ出たことあるっけ。あるよ。ワンツーシーフォー ABCD 名門立ちでゴーラサンデーマンデーチューズデーウェンズデー願いがかなうよって、マリアマリアマリアやってました。笠井さんのポジションで、全店舗じゃ奥さんのポジションでめっちゃ前にやってました。うん、ノーパラ出れる今でも覚えてる。クリスマスがいっぱいが一番ね大好きでした。目赤い、そう目赤い、さっきね毛みたいなの入っちゃっていじってたら目赤くなっちゃった。うん、ちょっと充血してる。うん、うん、おお今絶対間違えると思ってたね。マンデージュースデーウェンズデー、ワンデーチューズデー、ウェンズデー、サーデー、サンデー、マンデー、ウェンズデー、ジュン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 デー。でもミクは一番君はペガサスが好き。かっこいい。で、サイちゃんの君はペガサスの歌声がマジで大好きだった。知らぬうちに傷つけ、傷つけられたかも、うってなるよね。みくりん昇格早かったからノーパラレアよね、見てみたいんだって。確かに、いやびっくりしたわ、本当に本当にびっくりしたわ。みくちゃんびっくりしちゃったな。確かにノーパラでもね、しかもね、小学生だったからね、土日しか出られなかったんだよね。一週間毎日来てて、初めてコメント読まれたぞ、ドヤだって。え、マジでごめんね。嘘、結構私読んでると思ってたんだけど。私、キメアペガス私も好きですね。いいよね。ミキのオーパラみたいな、だって。え、いいですよね。そんな縛りがあるんだ。そう、学校行っととかだったけん、なんかとか年齢がまだ幼かったけん。私たち週末アイドルでした。週末アイドルでした。土日出勤いいな、だって。でも学校あったから両日大変でした。高校生とかもっと大変でした。なんか、うん、遊びに来てよ、グッドサウンドさん、ありがとう。グッドモーニング。昨日は家族で乾杯した。何もしてない。でもおめでとうって言っていただきました。みこしになるぞ、本当かな。レッチーしたら両立ほんとすごい。いや本当に
はい。グッドモーニング言えるのか、中1くらいの英語力あるよな。Thank you! Thank you! English! Yes, English! Much, much! Please come to our class! 私の教室に来て英語教えてください、先生。Thank you very much. Very much. A をドリル送っとこうだって。やーだー。やめてください。ドリルめっちゃ嫌い。なんかね、サンタさんの時になんかミクがなんかちゃんと勉強しないと。サンタさんから勉強ドリル全部来るよって言われたから恐怖でした。一個一個しとかないと勉強ドリル来るから、うん、かわいいアバター見つけた。あ、かわいいそれ、うん、ライブ。ちょっと本屋、ちょっと今日本屋で漢字ドリル買ってくる。キャー、ミクちゃんの身は美しいで、くは久しいだよん、美しいに久しいだよん。ミクちゃんはご飯まだ、今日はね、昨日のね夜にね何食べようかなって考えてね、ビーフジャーキーを食べたいなと思ったんです。どう、泣いて、泣いてないよ。うるうるしてるからかな、目がうるうるしてますよね、お目目。痛いね、ね、せっかく治ってきた傷ね、また掘り返しちゃったからね、多分血出てくる。痛い、これ痛い、せっかくここ傷が埋まってきてたのにえぐっちゃった。痛い。絆創膏貼りたい。そう、いじっちゃダメですよね、本当に。うー、痛いけど触らない、ここ隠しとこう、痛いから。ミクリンはヒゲ生えないの？いや、サンタさんくらい伸ばしたいなヒゲ。じゃあミクちゃん生えてこないよん。やばい、目が痒くなってきた。寝なさい寝なさい。ほら見て、血が出てくる。ほら血が出てきた、痛い、痛い、血が出てきた、ほら、あー、くそ。痛い。触るからだよって、ほんとそれ、もう触っちゃったからだ、最悪。いつもいつもそうだもん。ずっとミクリンのドアップ見てるせいか、こういう心が生まれそうになっています。キュンです。
あっち向いてほい、あっち向いてほい、あっち向いてほい、あっち向いてほい。おばあちゃんが隣で寝てるからね、いびきがするんだ。ごめんね。一緒におばあちゃんと寝てるの。ちょっとベッドが少なくてごめんなさいね。そうなんです。なんかおばあちゃんがめっちゃいびきかいちゃう。今日はね、広いベッドが大きいからおばあちゃんとミクとマックスで寝てる。マックスが起きたかも。マックス起きた？マックスが背伸びしてる。あ、でもマックスまた寝た。タイム。マックスかと思ったらまさかのバーバリン。バーバリンっていうさ、ブランドありますよね。バーバリンっていう。バーバリンです。マックス。マックス。マックスはまだ寝てます。起きたかも。マックシュ？マックシュ？あ、ただ単に動いただけでした。バーバリン、バーバリー、あ、そう、バーバリー、バーバリー。人間なら寝起き悪いねって。そうなんよ、めっちゃ寝起き悪い。え、でもどうだろう、めっちゃすぐマックスいつも起きるんですけど、今日はちょっとなんかめっちゃ寝てる。多分あんま夜寝眠れなかったからだと思うけど、マックスめっちゃ寝とる。マックスかわいい。今日ずーっと一緒におったけんね、マックス疲れが溜まってるんだと思う。やっちやっち。マックス。マックスの肉球硬くて気持ちいい。そうなんですよ、誠一さん。マックス来てほしくないときは暴れて、起こしたいときは寝てるって自由犬だなって。そうなんだよ。本当に自由犬なの。いい朝だったって。本当？うん。肉球の肉球の代わり、まあパパがね、肉球の代わりめっちゃ好きっていう。マックス可愛いです。あったかくて、子供赤ちゃんだからめっちゃあったかい。マックスは眠いと耳が熱くなって、元気な時は耳が冷たいんです。俺たちのマックスさん。ミクリンは髪染めないの。髪はね、染める予定はないよ。ラーメン一つって来たんだけど、トゥットゥルー、ラーメンありません、ラーメンはありません。押して引くの駆け引きが上手なマックス最強だって。いやー、駆け引き、うん、みんなんかね、恋愛してる人はすごいなって思います。恋には駆け引きが必要みたいな、恋の駆け引きとかよくドラマであるけど、駆け引きするのだるって思いませんか？なんかすごい尊敬します。駆け引きする恋愛ってすごい疲れません？なんか好きってなったらさ、好きでいいのにさ、なんでそれに駆け引きが必要なのかなって思っちゃうよね。尊敬する、なんかすごいなって思います。思いませんか？駆
け引きなんかしないでストレートに田中美久さん好きっていう人、うん、それ大好き。うちもファンの方に好きっていう人、駆け引きはよくわからん。うん、直球勝負で、そうだよん、それが大好き。うん、直球勝負がいっちゃんかっこいい。イエーイ。めんどくさいね、めんどくさいですよね。直球が一番好きだわ。イエーイ、すごいなって思いますよ。外国人気質だね。だって、え、そうなのかな、え、そうなのかな、そうかも、確かにそうかもしれない。外人っぽいって言われます。確かに外人っぽいかも。駆け引きするくらいならもうしなくてよくねってなりません、恋愛って。なんかドラマ見て思うめんどくさーっていやーすごいなって思います、マジで。ドラマで今恋愛のドラマとかめっちゃ合ってるじゃないですか。駆け引き恋愛系ドラマとか、なんかネットフリックスとか見てても思うけど、めんどくさーって思う、すごいなって思うわ。またちょうど今七瀬丸さんがママになっててわーってなっちゃう。うん、そうですよ。だからファンの方もね、好きなメンバーにね、駆け引きとかしないで、もうね、そうよ、もう全力で素直にね、押せばいいのになって私は思います。めんどくさいですよ、頭使うのは。ド直球がいっちゃいいよ、ド直球。ド直球こそ好きなものはない。うん、朝だ、眠いぞ、でもコメントだ、だって、優しい、な、気軽に見てていいんですよ、本当に。これ気軽な配信だから、ありがとうございます。うん、直球届け、届いとる届いとる、めちゃくちゃ届いとる、ありがとう。このままでいます。 Yes fall in love。 うん、人間関係は複雑なのよ、だって。もう本当にね、大変だよね、複雑な人間関係。一番苦手かも、無理。うん、教えんしますは言いにくい確かにね、それは言わんでいいと思う。言われたからもう傷つく。もちもち、それはやばい、もうマジでやばい、もうやだ。うん、少し前に当たって砕けました。イエーイ。雪うさぎさん、呼ばれて飛ばれて、じゃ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 ん。オネストマンでいこう。イエーイイエイイエイ。ワルタピーポー、ワルタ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 ピーポー。うん、なあ、グリアに勝ちましたね。え、本当に面白い、無理、やだ、無理、泣いちゃう。うふふ、うふふ、ちょっとドラえもんみたいこれ。あはははは、誰かハクションしたの、なんじゃそりゃ。グリーン今日も可愛いな、ありがとうございます。おはよう、おはよう。チョコレートでも食べるか、だってコンビニのさ、ホワイトチョコボールめちゃくちゃ美味しいで。メル、それ食べとったらさ、メルちゃんがさ、あ、それセンスいいねって言ってきた。メルちゃんとミクの好きな食べ物似てる。ツヤ肌綺麗、ありがとうございます。ショールームさんのおかげだよ。このね、顎のね、血がね、あんまりね、わからないのもね、ショールームさんのおかげ。
鼻の穴。ショールームさん見てる？ショールームさん、田中美久だよ。チュチュチュのチュ。ショールームさん見てますか？ミクです。朝からお疲れ様です。ショールームさん今日も一日頑張ってください。ミクちゃん応援します。ショールームさん聞いてる？届いたかな、ショールームさんに。今日も一日頑張ってください。挨拶しとこうと思って。あれ美しいってよ。 ありがとうございます。ショールームさん聞いてますか？みんな聞いて、みんな聞いてますか？皆さんも今日一日頑張ってください。日曜なのに、日曜だから今日でも仕事休みの人多いですよね。ショールームさん日曜日なのに仕事させてしまってごめんなさい。皆さん日曜なのに見てくださってありがとうございます。あ、夜勤明けですか？そっか、もうこの時間終わるのか。お疲れ様です。リップ塗ってる。リップ何も塗ってなくてちょっと後悔。リップ塗ってないな。唇がね、舐めたらキリキリしちゃう。ゲームセンター行って、ゲームセンター？何言ってんだ？今から？開いてなくね？ホワイトデーですよ。だってそうだ、ホワイトデーです。ホワイトデーだ今日は。ホワイトデーには何か起きるのかなって感じ。エースさんだ。あ、エースさんめっちゃ可愛い。だって、え、ありがとうございます。やった、うれちみくりん。今ね仕事着に着替え中。仕事なの？頑張ってください。この後みくちゃんとお話できるなんて冷静に考えて幸せすぎる。もう付き合っとるんかみたいな感じだよね。付き合っとるんか、お花のツヤが素晴らしい。ふんこっちはゲーセンは24時間営業だよ。マジ？ねえ、ゲームセンターのさ、UFO キャッチャーって全然取れなくない？マジで。怒るよ。クレーンゲームのあれが好き。なんかさ、チュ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 プシュってやるやつ。お菓子とかがよく入ってるやつ。あれ大好き。めっちゃあれね、うまいです。もう山が来たらそこを狙って取るって感じです。でもクレーンゲームの方は全然取れない。でも楽しいよね。お金さ、通常より高く払ってやる価値あると思う。わ、来た、いっぱい、ありがとう。チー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 、バシさん、ありがとう。俺はミクリンが一押しに変わろうとしているよ。だって、え、本当ですか？変われ変われ、一押しにしろー。エースさんの中のエースでありたい、田中ミクです。ほほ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 。いや、なんかね、 UFO キャッチャー前やった時取れると思ったのにね、なんか取れると思ったんだ。ちゃんとね、取れると思ったのにね、なんかね、こうなったらね、
なんかね話したのクレーンゲームが本当にプシュってなんか取れなかった。でもめっちゃ前にやった時はなんか下手っぴだったんだけど、なんかたまたまねなんかねタグに引っかかったの、引っかかってくれて、なんかクレーンゲームのこういうやつだったんだけど、これこの部分がねなんかタグのね穴の中にねプシューと入っていってね、なんかね奇跡的に取れてね、なんかびっくりしてたみんなびっくりしてたあ胸弱かったのにびっくりしちゃったよ。うん、いやーびっくり、わざと弱くしてるの、びっくりびっくり、うん、でも楽しいクレーンゲーム。おはようだって、おはよう。ねずこ欲しいけどトレーマーだって。ねずこちゃんガチャガチャでもあるよね。ねずこちゃんね、すごい、1万円分くらい、2万円とか使えないんだけど、すごい。びっくりポンびっくりポン。びっくりポン。キンキラキン。ねえ、ちょっとさ、まつげさ、なんか、短くなった気がする、まつげ。ほら、短くなった気がするんだ、まつげが。なんか、もうちょっとね、あと1ミリくらい高かったと思うんだけど。目が怖い。目怖かったですか？目力強そう。目力強い。生え変わり中？まつげは生え変わりしないよ。多分。インスタにあるアイコンみたい。あ、こういうやつね。ありますよね。インスタにあるアイコン。前しか向かねえ、横を向いたら涙に気づかれるから。朝っぱらから可愛いんですね。ケラケラだって。ありがとうございます。やっとやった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 。はい、おはようございますって。あやかさんだ、おはようございます。あやかさん、ミクだよ、おはよう。目がうるってる。目、あのね、うるってる、いつも言われる。ほんとだ、こっちね。でもね、いつも言われるの、ミクちゃんって前目がうるうるしてるって。でもね、ほら全然ね、これが私普通なんだ。いつもね、なんかね、目がうるってるとかさ、なんかさ、目がうるうるしてる、キラキラしてるとかいろいろ言われるんだけどね、なんか全然だよ、よく言われるんだ。たまに泣いてるって言われるけどね、泣いてないんだよね。癖じゃない、なんていうの、これなの、いつも目はこういう感じなんだ。だからなんかこう、よく勘違いされちゃう。ドライアイとかでもないと思う。なんかその、なんていうんだろう、もともとこういう目なんか目も別に乾燥してるわけじゃない、これが通常の目なの。多分目のね、水分が多いのかな。目はいつもね、このね、ちょっと水っぽい目をしてるから体質だと思う。だからいつもなんかキラキラ輝いちゃうキラキラキラーはい、吸い込まれそうな瞳だね。だって、本当かな。
秘宝台所で少し水が出続けてたもよ。わ、最悪なやつやんそれ。もったいなって思うやつやんそれ。君は綺麗だ、だって。え、サトシーさんありがとう。ウェットアイいいね。ウェットアイってなんだ。天使のアイドル。やったわ、嬉しいんだけど。ちょっと輝きすぎてチクチクしてきます。キラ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 。まあ、眩しい、だって。キラキラビーム出せる？キラキラビーム！キラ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 。どう？キラキラしてる？あ、キラキラしてる！あー！キラキラしてるよ。お目目がキラキラしたよ。ほら、あー本当にキラキラしてる。ほら。なんかほら見て、キラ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 ー。な、キラキラしてるお目目が。キラキラビームできましたね。昨日のショールームでポチろうか迷ってたけど会いに行くってことに決めました。やった。だってさ、だって直接会いに行くならさ絶対来た方がいいけん。プリキュアですか。2人はプリキュア。プリキュア、プリキュア、フレッシュプリキュア、プリキュア。うん、超熟シンデレラメイク、イエーイ。ミクリンまだ準備しないの。もうね、準備休んであるんだ。だから朝起きて歯磨いたりすればいいだけなんだ。今日の格好まだパジャマ、まだパジャマだよ。今日は普通に白い服、白、水、ん？肌色の服？紺っぽい肌色の服。うん、そう、しっかり準備してある。マックスはね、あの、いびきかきながら寝てます。はい。聞こえるでしょ？マックスのグーグー言ってるの。マックスね、グーグー言って寝てます。おお、おお、よいしょ。パジャマをカメラに見せて。鮭、おかか、いくら、動くな。おばあちゃん、おばあちゃん隣で寝てる。ミクの横空いてますか。チェリーさん残念、チェリーボーイ。ミクの横おばあちゃんが寝てるから空いてます。パチンコに行くんじゃなかったんですか。おばあちゃん寝言言ったりするのかたまに言うよ。こないだね、ミクね寝言言ってたみたい。なんかね、友達ん家泊まってたんだけどね、ミク寝言言ってたよって言われてね、え、嘘、なんて言ってたのって言ったらね、なんか名前をね呼ばれたらしいからね起きたんだって。そしたら無言だったって。
怖と思ってみくそんずっと寝言言ってたらしいです。はい、でも多分普通通常は言わない、歯ぎしりがやばいって言われるくらいで、でも今矯正中だから歯ぎしりもあんまりしないんですよね。そう寝言言ってたみたいで、そうでもこれあるあるなんですけど、なんか乗り物乗ってる時いつもよだれ垂れちゃう本当にいつも ね寝てる時よだれ垂れてしまってね、なんかねマスクベトベト、うん、疲れてる時とかによく移動するとね爆睡しちゃってね、なんか紙マスク3つ分くらい移動で使う、ベトベトになっちゃう、よだれ、ほなんだろうね、なんでなんだろうね本当によだれがめっちゃ出ちゃう、よだれたんよだれたん、いつもよだれたんになっちゃう本当に。えあるあるですか、そうよだれたんになっちゃうのいつも、マジでよだれたん、本当によだれたんの移動してる時は本当にねマスク3つ分くらいね紙マスク用意しとかんと本当によだれたん、うん、そうもうねびっくりしちゃう、めっちゃよだれでよだれたんです、センターですよって言われちゃった、はいごめんなさい、なんかやだな、なんかやだな、なんかやだな、だってしかだっていや、なんかやだな、うん、ナダルさんの真似できる、やっべーさやっべーさ、うん、人間だもの、人間だからできたこと、語尾にタンつけると何でも可愛くなる不思議、そうだよ、タンタンタン、やっべっぞやっべっぞ、なんのセンターだってよだれてさ、そうね、よだれで出ちゃう、よだれタン、牛タン美味しい、似てるだって誰でも似てるよ絶対、ゲップタンだって、急なピスタチオ、ギャッ、なんのこれピスタチオさんか、おはよう、おはよう、うん、サザエタン、エレタン、ミクタンだって、ミクタンっていうのやめて、お母さんがよくミクタンっていうのめっちゃ嫌いなのめっちゃ嫌だ、ミクタンって言われた、嫌だーってなる、うん、それではここでジャイアンのモノマネ、おいのび太野球しようぜ、ちょっとダメ、ナコが得意だよジャイアンは、ミクはドラえもんが得意、どこでもドアーっていうか、でも朝だからちょっとあんま大きい声出せないんだよね、もうねささやきボイスくればねちょうどいいですよね本当にね、でもささやきボイスだとなんて言ってるかわかんないから、もうちゃんとねこうやって声を出すしかないんだ、もう今ミクの出てるこの声はささやきボイスから来てるからね、うん、うん、空を自由に飛べて、はい、タケコプター、あ、ヘリコプターいい声だ、イエーイ、めっちゃホリデー、ウキウキの夏希望、マックス様は検証なんですか、ミニチュアダックスフードのスムース犬です、毛並みがスムースです、ちょっと朝ごはん作ってきます、いいですね、スクランブルエッグとか美味しいですよね、ドゥナタンがね、ドゥカタンかな、え誰、ドゥナタン、ニクリのツイート来たって喜んでて、おえ、んん
ピザ食べました。いいですね。いいですね。美味しいですよね。ホワイトデーはマックスからもらえそうで、マックスからはまあチューがいっぱいもらえそうです。たくさんの愛を。朝は食欲ないのでお茶漬けで。お茶漬け美味しいよね。わかる。お茶漬けって超美味しい。めちゃくちゃわかる。マックスくんがお腹全開で寝てる。かわいい。最近はジムと岩盤浴行ってないの。もうね、仕事が本当に忙しすぎてね、行く暇がなくなっちゃった。マジで仕事が。朝から晩までがほとんど毎日です。そうなんです。忙しいです。そうなのです。そんな中配信してくれて感謝しかない。だってショールーム携帯だからいつでもどこでもできちゃうよねっていう。ありがたい。Aさん来てよ。来れないかな。マジ感謝だって。イエイ。美味しそう。カペさんの食べていい？丸めて食べたい。美味しそう。眉毛でかじじしすぎな。私眉毛でじじちぎる。眉毛がじじちちぎるよ。配信する側ってギガそんなにいかんもんない。めっちゃギガいく。めっちゃギガいくけど、Wi-Fi 買ってからお家用の。だからお家だといくらでも結構できちゃうよねっていう。めっちゃいくんですよ、ギガ。マジで超取られる。インスタもめっちゃ取られるんだけど。TikTok もマジでめっちゃ取られる。だから、感じ。岩盤浴はね、誰と行くこと、岩盤浴一人で行ったりもするし、エレタンと行ったりもするし、リミカと行ったりもするし、まあ、今度シゲさん連れて、もう、ね、もう行こうとも言ってたし、結構は、まあ、わりかし、結構いろんなメンバーと行く。あと、ひなたとも行くわ。ひなたともこないで行ったし、あと誰かおるかな。あとあれ、こないだ、ちょっと前に、リンクの、さくらちゃんと一緒に岩盤浴行った。結構こういう関係広いかも。ラナちゃんともね、ご飯食べたことあるし、意外とね、いるわ。そう、一緒に温泉入って。そうそうそう。です。です。まあ、そんな感じ。ほんと人脈広いよな、だって。確かに、人脈広い。おお、ラナちゃんだって。うわ、さてはみんな知ってんな？これやってんな？知ってんな？ほんとやってんな？みんな知ってんな？やってんな？人脈広いですよ。一日配信もうそれ企画やん。知ってます。スタート6時半早でしょ。早いでしょ。あともう30分もしないうちに終わるけれども、お家を出なきゃいけない。出発進行プープーって感じ。
朝ごはんはアイスかな。ビーフジャーキーかな。ビーフジャーキーめっちゃ好き。みこおつまみめっちゃ好きなのも、だからささみとかめサラミサラミかサラミとかめっちゃ好き。おつまみいいなって思ってるわ。もう朝だな。もう朝だよ。おはようございますって感じですね。朝がやってきました。起きないといけません。私は行かないといけません。朝がやってきまして、予想以上の長時間配信で二度寝する時間なくなりそう。え、マジで寝ていいってば。本当に本当に大事な話してない。本当にね、本当に本当に 寝た方がいい。絶対に寝てください。心配です、皆さんのことが。うわ、寝てください。ミクだから告知しなかった。ミクね、本当にね、告知しないで来たから、本当になんか本当にまあもうまあまあ3人くらいが見てくれてればいいかとか思ってた。こんなにいろんな人が見てくれると思わなかったから、あのね、本当にこれあの視聴者数3人あ4人ぐらいのトークだからちょっとダメ。みかこうやって寝ながら配信するのも珍しいもんだって。いつもちゃんと朝起きてここで配信してるから、あのね本当にダメ、マジで見ない。わー、見て見て、眠い人は絶対に寝た方がいい。本当に後悔するよ、寝ないと。あー、皆さん寝てください。後悔しちゃうよ、知らないからね。後悔しても3人で逆に誰、な3人くらいでいいかなと思ってた。一般人でももうちょっとおる。3人くらいだと思ってたから、こんないっぱい、マジで通知がいくんだって思って、みんな結構通知を振ってるものだと思ってたから、ありがとうございます。こんな朝からいっぱい見てくださって、皆さんのこと大好きです。もう死ぬんかっていうエピ皆さんのこと大好き、皆さんのこと大好きです。ありがとうございます。みんな今日は何食べる？なんかじゃああれ教えてほしい。最近さコンビニで好きなやつとか、なんかコンビニでこれいいよっていうものありますか？なんかバター味さ探してももう本当に全然ないんだよね。なんかなんかいいのあります？最近これいいよっていうやつ。クリスピーチキン？あ、チキン美味しい。チキン美味しい。チョコメロって何？さっきも見たよ。セブンイレブンで売ってるたい焼き美味しいです。あ、マジ？あの白いたい焼き気になっとったよね。ローソンのわさびツナマヨ、え、なんそれ、めっちゃ気になるっちゃけど。白い恋人のアイスはまだあるね。あれ美味しいよね。セブンのミニ豚ミニ豚骨ラーメンとおにぎりのコンボ、なんそれ、めっちゃ気になるっちゃけど、え、めっちゃ美味しそうなんやけど、超美味しそうなんやけど。生チョコは食べた場合、あ、熊本食べてた生チョコは食べました。美味しかったですよ。なんかあのね、あかりんさんが食べて美味しそうだなと思って見ました。ローソンのカツハンバーガー、おー、
え、ローソンで呪術廻戦のカントリーマーム買いました。マジ？校長先生、セブンの冷たく食べるメロンパン、あーメロンパンのアイスかな、美味しいよね。欲しいもんはうちも好きでよく食べる。朝飯にファミチキ、あファミチキめっちゃ美味しい、超わかる、めっちゃわかる。昨日ミクピザマン食べました。なんかコンビニでなんか肉まんがずっと売られるわけじゃないってファンの方から聞いて、マジかと思ってピザマンをね買いました。ずっと売られてるわけじゃないんだってピザマンは。だから今のうちにピザマン買っとこうと思って買いました。ローソンの唐揚げくも一、あ唐揚げくん美味しいですよね、めっちゃわかる。ミクも食べるよ唐揚げ、唐揚げくんミクも食べます。セブンの小籠包、何それ、小籠包とかあるの、すごい、すごいですね。ピザマン辛くてないってこと、え辛くないよ全然、甘くない、めっちゃ甘いよ多分、めっちゃ好きなんやけど、何かと間違っておりませんか。そうでしょう。あピザね、わかる、誠一さんそのエピソードめっちゃわかる、肉もそれ思い出す、よくね食べよったな思って。だから昨日エルタンにね朝から会った時にね、朝からピザマン食べてきたよって報告した。我らコンビニ依存症ね、だってコンビニ最高だよね本当に、美味しいのいっぱいある。あまだ食べとらんけど、セブンのチョコゴリゾーってアイスが美味しいらしい。え、それ昨日見た、なんだろうと思ってね買おうかなと思ったんだけど、中身がどういうやつかわからんくて買わんかったんやけどさ、何味なんだろうね、チョコかな、めっちゃ気になってた。小麦粉をつけて揚げてやるぜ、片思いの唐揚げにしよう。ローソンの餅食感の桜ロールケーキ、あーどうじゃろか、おいしいかな。え北海道のセブンでスモ釣り出してよ、だって、ね、最高じゃん、でも北海道行けへん。コンビニの唐揚げ弁当ってなんであんなにうまそうに見えるのか問題。え、それを言うならさ、あれな、カツ丼な、めちゃくちゃ美味しそうに見える、親子丼超美味しそうに見える、言っちゃうけど、わかった、気になる、じゃあちょっと今日の明日見てくるね。油っこくなっちゃうよ、油っこくなっちゃうよ。え朝からドンケイミクさん全然行きます、焼肉行ける、え今からすき焼きとか全然オッケーって感じ、朝からすき焼きオッケー、ちおりでーす、ちおちゃん元気かな、会いたいな、なんか会いたい人多すぎて無理。あそうだ、センターなった時にね、ナータンがね、ミクちゃんってセンターおめでとうってきた、イコラブのキュンです。そうあとね、友達知り合い、友達とかからもおめでとうってきて嬉しかった、やったやった。いぶきとかはね、ミクちゃん選抜入ったよって言ってくれたしね、みくちゃんセンターおめでとうって言ってくれたりね、もうみんなね優しくて大好き大好き。焼肉行きてえ、だって焼肉食べたい、連れてって、
焼肉食べたい、連れてってください、お願いします、連れてってください、食べたい焼肉食べたい、焼肉もう何年も行ってない、だって焼肉食べたい、あ、私めっちゃびっくり亭好きなんだけど、福岡だけなのかな、篠田麻里子さんがめっちゃびっくり亭好きってファンさんから教えてもらった、びっくり亭好きって言ったら、びっくり亭めっちゃ好きなんだけど、びっくり亭超美味しいんだけど、マジで癖になるんだけど、びっくり亭ってめっちゃ癖になります、ぜひ福岡来たらびっくり亭行ってください、何店舗かあるよね、うん、そう鉄板のやつマジで美味しい、なんか味噌つけるやつ超美味しい、しかも950円とかめちゃくちゃ安いねん、1000円で食べれる、でお腹いっぱいになるよ、マジで超美味しい、そこのねご飯も美味しいし、たくあんも美味しいしね、そこのね白米は最高だよ、え、県民賞で行ってた、だってぜひ行ってみてください、安って、そうびっくり亭めっちゃ好き、そう1000円で50円お釣りくるよ、それでご飯もついてくるし、それご飯が小だったみくた小か中かどっちか、ご飯小だか中どっちかで、あ、ぜひリカオの時にぜひ来てください、それプラスご飯に、ご飯とたくあんとお味噌汁とその鉄板焼きのやつで950円、めちゃくちゃお腹いっぱいになる、マジで安い、ご飯中とかかな、中とか大か中どっちかで1050円とか、もう一個の方がで、そうめっちゃ美味しいんですよ、ぜひ、そういうなこじんまりしたところめっちゃ大好きなんです、なんかそのさ特典かなんかでさ叙々苑行ったことあるけど、そういうのも美味しいけどさ、なんかこじんまりとしたところも美味しいんだよ、すごく、ウエストも行く、ウエストめっちゃ好き、ってかうどんめっちゃ好きなんだけど、うちウエストのうどんが一番美味しい、うどんの中で、あ、でも冷たいうどんだとウエストが一番美味しいけど、あったかいうどんだったらスケサうどんが一番美味しい、スケサうどんの肉うどんが一番美味しい、あとはジョイフルめっちゃ行きます、ジョイフル神、ジョイフルのドリアがマジで美味しい、あとグラタンも普通に美味しいけど、ドリアがマジで美味しいですね、あと普通に美味しい、うん、うん、好き、でもまあスタバとマックしか勝たん、高カロリー、スタバとマックしか勝たんのよ、ごめんけど、スタバとマックが一番好き、マックがいっちゃん大好き、美味しい、本当に、ジョイフルってさいつでも空いてるし最高ですよ、ね、ジョイフル助かりますよね、わかる、何でもあるしね、マジで、ジョイフルなんだ、アイドルはサイゼリアってイメージだ、あ、そうサイゼリアとかも行くけど、なんか熊本の時は家がジョイフルが一番近かったからよくジョイフル行ってた、サイゼリアもいいですよね、なんか懐かしい、なこちゃんと行ってたの、よく行ってたな、懐かしいわ、なんかサイゼリアってなんだっけ、なんかなんだっけ、もう忘れた、昔すぎてやば、なんかすごい、もう8年目なんだっていう HK ってすごいなと思って、もう小学生とか中学生の時はなんかこう19歳の時とかはアイドルやってないと思ってた、
わ、マックスが起きた。足ペロペロ舐めてる。マックスが起きた。マックス？マックス？あ、ね、多分きついから寝てるわ。マックスがペロペロ舐めて。え、マックス？マックス？マックス？おはよう。マックス寝てるわ、でも。でも、めっちゃ足ペロペロ舐めてる、マックス。マックスがこちょ早い。やだ、もう朝だ。めっちゃ明るい。ペロペロ舐めてる。愛情表現、愛情表現。くすがたい。そう、配信見ると大体マックス出てくるでしょ。そうなんですよ。タンスに穴を開き上がって。そろそろ終わりますか。そうなんですよ。そろそろ終わる時間帯なんですよ。そうなんですよ。マックスが背伸びしてる。朝のルーティンかよって。そうなんです。さっき有酸素やってきたけどめっちゃ風強い。マジいいですよね。ラジオ体操しなきゃ。あ、イブが起きた。足跡がする。じゃあそうそう、ランキングを13位から。階段さん、雪うさぎさん、イブが来た。絶対階段ねえ、待って、めっちゃイブが来た。見てねえ、イブが開けてって言ってくるねえ。待って、じゃあ今配信中だから、じゃあちょっとこれ終わったらイブをお部屋の中に入れなきゃいけない。シャカシャカ聞こえる。抽選から呼びます。イブが開けてって。階段さん、雪うさぎさん、ナオッチョさん、リューチェルさん、オカペさん、サッツンさん、ピケトロピンクさん、ミンナミクさん、もちもちさん、ギーチのケンさん、セイチさん、バッシさん、トロトロサーモンさん、ありがとうございます。ねえ、イブがめっちゃ開けてって言ってるから。やだ、めっちゃシャカシャカ言うね。わかった、待って、わかったから、じゃあそろそろ終わりので、皆さん今ちょっとね、配信中だからね、扉に手が届かないのということで、今日はバレン、ホワイトデーだということで、あとで入れます。いつ来い、もうちょっと待って、動けるかな。よし、これでイブちゃん入っただろう。イブ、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 おはよう。ということで、握手会よろしくお願いします。枕が落ちた、バイバーイ。